とうございます。今日は黒骨渓流フィッシングに来ています。あのお宝ができたということでやってきました。こちらガオウです。ね、83センチ。オーナーの新井祐樹さんです。カオ剥製は大物を釣った勲章になればと始めました。去年のこと、初めて取材に訪れた際、オーナーの指導のもと大物釣りに初挑戦。頑張りますよ。来ました。そしたらなんと、すごい重い、釣りたい大きい、来て、もうちょっと来て、やったー、オーナーやりました。やったー、ありがとうございますはい、釣り上げたのは大きさ83センチ、重さ8キロのドリームサーモンレジェンドです。強運だよみんなが憧れるヤバいやつだな。あ、ヤバいやつ。放流してこれ誰にかかるか分かんないとこにかかってんだから、それは持ってねえとダメなんだよ。ドリーム掴みましたから黒骨ドリーム掴みました。これを剥製にしてもらったんです。あれから5ヶ月、そのカオ剥製が完成。飲み込まれそうな大きな口、ピンと張った巨大なヒレ、その迫力ある作品についた愛称はガオ。なんでガオ。ガオって言ってるから顔がガオ今にも吠え出しそうなことから常連が名付けてくれたんです。その相性はどうですか、オーナーから。うん、気に入ってるからね、まあ、やっぱり覚醒って言われるよりはガオって言われてくれた方がなんかね、気持ちがこもってるよね。これだから釣った人はあれだよ、釣った時のスプーンをさ、よくここにぶら下げて写真撮ってる人がいる。部屋に飾って中にはこれはほら鉛筆立てとかよくやってくれるから制作したのは剥製職人の鏑木正徳さん。オーナーとは24年の付き合いなんです。作品のこだわりは色のせです。まあ、黒にしか見えないんですけど、普通の人が見ると。でも斑点とかでも絶対黒単色って使わないんですよ。自然色って結局黒とかそういうんで絶対ありえないんですよ。だからこれもグリーンをのせた上から薄い黄色をのせたりとか、白の中に気持ち黄色を薄く混ぜることによってちょっと自然に近づける、そういうこだわりですよね。やっぱ魚一匹一匹に対して色も違うし。どんな反応してもらったら嬉しいですか。綺麗な作品とか、まあすごいとか言ってもらえるんだ。ガオーって呼ばれてる点についてはどう思いますよく考えましたよね、ガオーって嬉しいっすよ、正直。そして釣りに行こうとすると、前回ドリーム釣りました、ね、初めて来て、こういうお言葉ありがたいです。そして今回私にはある目的が。大物が狙えることで有名ですが、私が狙うのは生けすで育てている新しい魚です。ゴールデンウィークに新種のトラウト放流をスタート。その名もイチゴット。イチゴットってどんなお魚なんですか。ニジマスを赤身にしたやつがゴットサーモンって言ってたんだけど、これにイチゴの餌をくれてるから、イチゴとゴットを混ぜてイチゴット。今後黒骨の有望選手になりそうです。引きはいいからね、これね。こちらがその餌。いっぱい食べて元気に。イチゴのビタミン C でストレスを緩和させることにより、より元気に成長するそうなんです。餌の揚げ方にもコツが。スタイルは保ったまんま 2% を食べさせるには、例えばだけど朝昼晩ってくれるわけ。人間と同じですね、バランスが大事なんです、ね、そう。いっぺんに食べちゃえば腹ばっかりでかくなっちゃうから。俺見てんね
これワンパックって言うんだから。だからボットにはまだ慣れてないよ。もうね、そろそろ痩せないと。釣り人に聞いてみると。なんでイチゴットっていうか知ってますか？知ってます。ゴッドサーモンにイチゴさん専用の餌をあげてるやつですよね。はい。ピンポンピンポン。やりました。ヒレが赤いから身も真っ赤だっていう感じで、僕も釣ったら必ず持って帰って食べてるんですけど。あ、そうなんですか。すごい美味しいですよ。チビゴッドとかいて、それにイチゴの餌あげてるから合わせてイチゴッドみたいなあるっすよね。さすが常連。通ってる回数が違いますね。あと引きもすごいんですよ。釣って楽しいみたいな、食べて美味しいみたいな。私も釣ってみたいとオーナーの指導のもと挑戦。すると、おー、やったー、おー、ゲットー。あ、赤くなってる、ほら、それ一ボット腹赤くなってるから。やったー、今日の目的のお魚をゲットしました。お客さんに助けられながらゲット。やった、ありがとうございます。来ました。よいしょ。ヒレがピンと立ち、綺麗な個体。そうそう、ピンクですよね。うん、赤く出てくる。ねまだ小さいからね。中も綺麗なピンク色でした。そして忘れてはいけないここの名物限定メニュー。今回作っているのは限定和牛バーグ丼。相性があるって聞いたんですけど。さよならバーグね。なんでさよならなんですか。もう今日作るの最後だから。お肉はなんと A5 ランク、国産の黒毛和牛なんです。この日は帰省中の息子さんもお手伝い。こうやってたまに手伝ってくれるのってどうですか。ありがたいよね。まあ、めったにないけど。卵は紅玉極み、地元黒骨産の卵なんです。色、味、コクにこだわっています。いよいよ焼いていきます。わぁ、こういう感じ。すごい、こういう感じ。美味しそう。お酒を入れると、あとは少し蒸すだけで完成です。それをほかほかのご飯にのせていきます。ハンバーグの中はミディアムレア。ご飯に染みる油もたまりません。運ばれてきただけでこの笑顔。これ食べたくて今日来たんですよ。ここほど美味しいご飯食べさせてくれるとかないです。うまっ。もう言うことない。混んでますが、どうですか。素晴らしい出来ですね。早いですね、食べるの。いやー、まあ、うまいんで、もうこれが最後っていうのが残念でしょうね。こちらはハンバーグダブルです。うん、すごい美味しい。もりもりですね。もりもりですけど、結構いけちゃいます。量的にはいつもこれくらい食べられるんですか。いや、これの半分ぐらいです。ここだけは。そうなんですよ。この方は顔だけで伝わります。美味しい魚が釣れて、ご飯も美味しくて、なかなかないですよ、こういう釣りは。来ました。こちらはハンバーグトリプル。ハンバーグ3枚ではなく1枚にまとめたものです。白菜にしてもいいですよ。
はい、お待たせしました。さよならハンバーグです。わー、どうぞ。いい香り。ずっと塩だれを出しながら我慢してお客さんに配達しながら、美味しそうだなと思って。本当に美味しいですよ。いただきます。美味しい。肉汁が溢れ出てきます。最高。しみる。そして終わりの時間も近づき、最後にオーナーからガオをいただきました。おめでとうございます。ありがとうございます。本人がほら釣った思い出だから、これは記念なトロフィーだよ。これを手にした時の皆さんの表情ってどんな感じですか？もう笑顔だよね、やっぱりね。その笑顔は忘れられないよね。今までね、ずっと1年も通って釣れてなかった人だっているわけだから、それがね、タイミングでいい具合に釣れた時、もうそれは感激だよね。だって逆にひとみんがこれ釣った時どうだったって話だから。いや、もう本当に大興奮でした。手に汗握るというか、絶対にバレないで、逃げないでってすごい叫んでました。うちに初めて来て、あんまり投げられなくて、それがほらちょっと練習してなんとか釣りになるかなって言って、あのね、いっぱいのガチ勢の中でポイって投げて釣っちゃったんだから、そういう興奮を思い出せればいいかなと思うよ。ね、記念として残るし、そういう思い出がね、まあ、人々の中に残って、なおかつずっと、ね、大事に置かれるっていうのは、なんかそれは最高だよね。大物へのロマンの先にあったものはガオと呼ばれる剥製。思い出が残る喜びを知ることができました。